皆さんこんにちは、藤本ホセマリです。前の動画で、オーバーヘッド、説明したと思うんですけど、オーバーヘッドね非常に難しいので、もう少しね詳しく、いろいろと説明していくためにですね、少し深掘りしていきたいなと思います。それではですね、オーバーヘッドをするにあたって、体幹をねこうストレッチしていくって背骨とか体側とかね股関節とか、体ねじりとかやりましたけど、それ以外にもね必要なストレッチっていうのを、紹介していきたいと思います。でまずはですね、この胸をしっかりこう広げられるようにする、この胸を大胸筋をこう広げるストレッチ、壁にですねこう脇の下90度、肘の角度90度にしてこう肘と肩当てます。でこの状態でぐーっと反対側の肩を手前にぐーっとこう引いてですね、胸を広げていくストレッチ。これ結構硬い人多いので、これねしっかり広げられるようにしていきます。一応これ左右やっていきましょう。はい、これがまず1つ目で、もう1つはですね、利き腕をこういう形で手首をですねこう腰に当てます。でこの状態で、肘を持って手前にぐーっとこう引っ張っていくような動きをしていきます。これもこの肩の裏だったりとか、伸びてくるので、ここをしっかり伸ばしていきます。でここつかめない人もしいたらこう壁を使ってですねこういう形でやってもらっても大丈夫です。はい、これも左右やっていきます。はい、まずねこう肩がねしっかりこう回っていく、体を回した時にしっかりこう胸が開いていく。もうここが硬いとすぐこういう状態になってしまいます。こういう状態になってしまうと肘を伸ばすだけの打ち方になってしまうので、しっかり胸を開いて回旋が使えるような形に持っていけるようなストレッチをしっかりやってください。はい、じゃあ次にですね、肩をねこう回して、上から打つフォームを、体幹だけでね作れるようにしていきたいなと思います。で、肩なんですけど、まずねこの体側をしっかりこういう動きにですね、こういう動きが作れるように体側をしっかり伸ばして、これも動画でね上げているので動画を見ていただければと思うんですけど、この体側をしっかり伸ばした上で、肩がねこう横にあると思うんですけど、これがこういう動かし方ができるようにしてください。これがねスムーズにいかない人は、上半身だけで強い球を打つことがなかなかできなくなってしまうので、まずこういう動きをスムーズに作ってあげます。そうしたらその動きからこう肩がねこの動きで腕がこう触れるようにしていくようにしていきます。で実際ねオーバーヘッドを打つってなった時にこう左戻すタイミングっていう話をしたと思うんですけど、それを体幹でこうぐるって回してきて、最後グッてこう少し戻していく、こういう動きですね。こういう動きをここで作っていく。手先で作っていくんじゃなくて体幹で作っていけるようにします。これラケットを持つとこの体幹部分でこういう動きどうしてもこっちばっかりにね気を取られがちなんですけど、体幹でうまく動かせるようにしていく感覚を、まず掴んでいきます。はい、それではですね実際に打っていくんですけど、前回の動画で、基本的にはね上半身だけで打てる力をつけましょうっていう話をしたと思うので、それをちょっと説明していきたいと思うんですけど、実際ね強い球を打つんであればこう股関節からこう使っていくっていう風になるんですけど、ね、必ずしもそういう風に打てる状況とは限らない場面もあるということで、上半身だけこう走ってきてバーンってこう打つ時なんかは股関節使えないので、この上半身だけで打てる力、それでしっかり後ろまでクリアが飛ばせる力をつけていくってことがまずは大事になってくるんじゃないかなと思います。でその時に、さっき言ったこの肩のこの回しですね、肩の回しと上半身のこのひねり、そして腕のこの回旋を使って飛ばしていくっていうことが大事なポイントになってくるので、そこをねしっかり使って打てるようにしていきたいと思います。じゃあちょっとお願いします。ここからここだけで飛ばす。
と OK。 OK。 はい、こんな感じで、上半身で飛ばす力っていうのを、つけてほしいなと思います。で、あとはですね、強い球を打つ場合、股関節から強い球を打つんであれば、オーバーヘッドで説明したような打ち方で、もう一つ、無知動作だけで打つような打ち方、例えば飛びつきで、打つとか、飛びつき、シングルスでもダブルスでも使うんですけど、飛びついて打つような時に、この無知動作だけでバーンって飛ばすような打ち方もあるので、それもやっていきたいと思います。お願いします。はい、こんな感じで、無知動作だけで打つような打ち方、これをやると相手はちょっとねタイミングが取りにくくなって、一瞬ねこうタイミングをこうずらされたりするような効果もあるので、こうタイミングを外すような時にはこういう打ち方をする時もあるので、ぜひやってみてください。はい、それでは最後に体重移動についてお話ししていきたいんですけど、体重移動はですね、なんかイメージとしてはこう例えば後ろから右足から左っていうのはみんな右足から左足っていうのは分かってると思うんですけど、こう体が後ろから前に行くとか右から左に行くイメージがあるんですけど、必ずねこう右から左とか、こう必ずこういう動きをしなきゃいけないわけじゃなくて、単純に右から左足に足を入れ替えるだけでも全然いいと私は思ってます。で、例えばフォア奥の球であれば右からジャンプして右から着地していく、これだけでも十分だと思います。必ずねこう前に行くとか横に行くとかっていうふうに考えなくていいので、右から左右から左に行けばいいというふうに、考えておいてください。でこう下がってきた時、自分が、後ろに下がりながら行った時にこの股関節のねこのサイドランジ、動画を見ていただければ股関節の動画を見ていただければ分かるんですけど、サイドランジが使えないとこう下がってきた時に太ももだけで止まろうと思っても多分止まりきれなくて打ちながらこう下がっちゃうことが結構あります。こう下がってこういうふうになってしまう人が結構いるんですけど、それをですねなくすために最後の一歩、最後ねシャトルの下に入るときに一歩こうパッて出すんですけど、その時に足を少し大きめに取ってサイドランジグーって入ることで止まることができます。こう下がってここで止まってから前に出ながら打つような動きにつなげていくと、次の例えば自分がスマッシュ打って次前取りに行く時も少し余裕が出てきます。下がりながらスマッシュ打って距離がねすごい遠くなって決められるパターンで結構あるので、しっかり必ずね下がって前に行けるとは限らないんですけど、必ずできるだけ下がって前に行ける状況が作れるように日頃のねフットワークとかではねこう下がってしっかり止まって打つ、ね、結構ジュニアとか見てるとこう後ろに流れながらフットワークしてる人いるんですけど、しっかりねこの右足で止まって動くっていう感覚を、つけられるようにしてください。でこの最後のね右足の位置がすごく重要になってくるので、この位置がずれてると打つ時に安定しないです。でここでしっかりサイドランジで止まって、自分のちゃんと股関節で止まることができると自分の好きな方向に飛ぶことができるので、そこからいい球がしっかり打てるように練習してみてください。結構ねレディースの方とかだとこうペタンってこう全然こうジャンプできない方いるんですけど、できるだけちょっとでもいいからジャンプできるとより、いいショットにつながりやすいのでぜひ練習してみてください。